皆様ごきげんよう、ココ大野でございます。はい、本日到着しました、こちらアマゾンちゃんからのね届き物でございます。はい、だいたい中身は分かっておるんですけど、はい、皆さんと一緒に見ていきましょうね。今日7月1日、もうね年の半分ですよ。もう半分始まりますよ。早いですよね。なんかね正月ちょっと前に来たなとね、今年が始まったなと思ったらすぐねもう6月終わっちゃいましたよ。終わった、来ました、大野の大好きなワーゲンバスでございますね。このねグリーンが可愛いんですよ、またね新色というか。これはね大野大好きですから、3つお買い上げでございます。はい、まずはい、あとねこれはフォードちゃんですね。フォードエスコート、フォードエスコートちゃんもねこれもねかっこいいです。これもいいで、あとはポルシェか、そうですね、あとはポルシェとちょっとね、ポルシェくんね、これダックテールのポルシェ、これねダックテールのポルシェ、これこっちはねウィングがついてないんですよね。同じタイプなんですけど、これねただこいつはね面くり玉がないんですよね。まあけど後ろがねちゃんとしてるから大野はいいかなと。だいたい顔がないのは最近は噛まないようにしてるんですけどね。でこれ一緒に買ってますから、これをね参考にここちょっとねここぐらいだったらね塗りやすい感じなんで、ポルシェの場合は。まあこれはね、はい、でねあともう一個、これすごくないです、ゴールドですよ、ゴールド、キンキラ金にさりげなく、もうさりげなくないよ、もうこの金はなんだよゴールドっていう感じでね。今回は、こちらを大野はね、Amazon ちゃんで予約しておりました。はい、でやっぱりね、一番大好きなこのねワーゲンバス君がね、はい、まあこれが欲しくて他のもね同時に一緒に買っちゃったみたいなね部分もなきにしもあらずみたいな感じなんですけどね。はい、どうでしょうか皆さん、大野のチョイスどんな感じです？はい、いや大野偏ってるだろうって、はい、そうですね、もちろんそうなんですね、みんなそれぞれね偏った好きな車種があるでしょ、ね、スカイラインが好きな方はスカイラインがね好きだし、大野みたいに丸めのねポルシェとかこういうねワーゲンバスとかが好きな人はやっぱワーゲンバスばっかし買いますよ。それは当たり前の世界なんですよね。はい、それをねとやかくいろいろ言うなっていうコメントで書くなっていうね、もう大野は言いたい。はい、もうねそういうことで、こちらのねワーゲンバスを今日めちゃくちゃご紹介したいのですが、なんとね、昨日のガチャの、ドミニクのまだねダッチチャージャーを紹介してないんで、そちらから行くかちょっと今非常に、迷っている最中なんです。でね、みんなが気になるのはきっとねこのキンキラキンにさりげなくがねすごい気になってるとは思うんですが、さあ大野はどれをチョイスして皆さんにお伝えするのか、はい、動画を作成するのか、ちょっとね、期待大ですね。いや大野が期待大してどうするんだみたいなね。ということで皆様ごきげんよう。ココ大野チャンネル。